よう、春日君、先に一杯やらせてもらってるよ。そうかい、ご機嫌で何よりだ、蝶。なら、俺も少しやってくかな。一緒にいいか。望むところだよ。ちょうど一人で飲むのに飽きてたとこ。ここんとこ、ハンピン・リューマンの連中はどうしてんだ。誰もおめんとこに出入りしてねえのか。そんなことないけど、まあ、真淵についてた連中はさすがに遠慮してこないね。そりゃそうだろうな。裏切ってクーデターに加勢してた奴らってことだろう。連中が総帥より真淵についた理由ってのはお前も気になるんじゃねえの。別に。けど真淵は部下にしてみれば分かりやすいリーダーであったろうとは思うよ。分かりやすいって何が。真淵の欲しがってるもの、金と力を満たしてくれる部下を真淵は必ず評価する。掟を守らないとか暴力が過ぎるとか、そんなのお構いなしにどんどんやれるやつをね。喧嘩の腕と同郷さえありゃバカでも上に引き上げられるってか。たとえ他の仲間を蹴落としたりしてもだよ、真淵にさえ忠誠を誓っていれば。むちゃくちゃだな。けどいつだったか、真淵はああ見えてインテリだって聞いたぜ。ああ、あいつは何カ国語も喋れたし、数字に強くて暴力にもためらいがない。裏社会で言うと逸材だよね。もし登場会にいたら当然春日君より出世してたでしょ。俺と比べりゃ誰だって上だろうよ。こちとらどん底の一番で通ってたんでね。なるほど。やっぱり前言撤回するよ。な、なんでだよ。春日君には真淵にないもんがある。だから俺や他のみんなもそばにいるんだし。そうかい。まあとにかく俺が言いたかったのは、若き日の真淵には才能があったってことでね。俺も総帥になった時、そこを見込んで真淵には右腕になってくれって言ったし。は？なんだよ。それじゃあお前があいつに力をつけさせちまった張本人か。ああ、なるほど。確かにそうなるね。のんきに笑ってんじゃないよ。でもあの頃の真淵はそれくらい魅力的な人間だったんだよ。今みたいに裏でうじうじやるような感じじゃなかったんだ。俺もあいつに惹かれてて。どんなところに。若い頃の真淵にはこう、なんていうかさ、向上心みたいなのがすごくあったんだよ。のし上がってやるっていう気持ちが溢れてて、それを叶えるだけの才能もあって、俺にはないものをあいつは持ってた。だから惹かれたのかもしれないね。そう、ちょうど春日君みたいな感じかな。よくよく考えたら結構似てるかも。おいおい、やめてくれよ。で、そんな魅力的な真淵が変わっちまったのは何でなんだい。今思えばあいつが幹部になったのがきっかけかもしれない。幹部になってからあいつは同年代で格上の俺に露骨に立てつくようになっていって、生まれだけで総帥を継いで弱腰の協調路線を続ける俺が気に食わなかったんだろうね。真淵はイケイケタイプだし、どう考えても俺って存在は邪魔だしうざいよね。ならいつか真淵は裏切るかもしれねえって蝶も思ってたんじゃねえのか。いや、俺はそんなに。なんだかんだあいつのことを信じてたのかもしれない。でも親父や子さんの幹部たちは真淵をよく思ってなかった。あいつはきっといつか裏切るから早めに消した方がいい、そう言って真淵を消そうと動いたんだ。それでどうなったんだ。俺が必死に止めたよ。前にも言ったと思うけど、俺は内輪で殺し合うなんてバカバカしいと思ってる。
しかも組織はこの先老人たちじゃなくて俺とマブチで背負ってこうって時期じゃん。マブチみたいな人間を潰すってことは未来を潰すってことにもつながる。だから反対した。なかなか老人たちも納得してくれなくてね。土下座したのは人生であれが最初で最後さ。マブチのためにそこまで。自分を嫌ってる人間のためにどうして。マブチは確かに癖もあるし悪いところも山ほどある。嫌なやつだしに。だけど俺にはない熱もあるし才能もある。それに何より俺はあいつを仲間だと思ってた。仲間を殺したくない、守りたいって思うのは当然でしょ。そうだな。すまない、野暮なこと聞いたぜ。春日君が野暮なこと聞くのはいつものことさ。気にすることないよ。だけどよ、なんか俺嬉しいぜ。何が。蝶が意外と熱い人間だってことを知れてさ。俺が熱い。ああ、正直いつものらりくらりかわされるから本当の蝶ってどんなやつかつかみきれてない気がしてた。でもこうやって酒を飲みながら向き合って蝶がどんなやつなのか改めて分かった気がするぜ。なんだかんだで仲間思いの熱いやつ、俺が好きなタイプの人間さ。面と向かってそれ言われると恥ずかしいね。顔が赤いぜ。照れてんのか。酔ってるんだよ。もう一杯飲もうか。ああ、仲間思いの超先輩に乾杯。乾杯。